39歳独身女性です。周りは寂しいから結婚したい、寂しいから彼氏が欲しい、一人暮らしは寂しいなと言いますが、私は寂しさを感じたことがありません。寂しさとしてはどこから来るものなんでしょうか。寂しさを感じない私は感情の一部が欠落してるんでしょうか。僕も寂しいっていう感覚あんま感じたことがないですよね。あのホームシックっていうのがあって、でそのなんかあのアメリカに、僕もあの大学生の時に1年住んでたんですけど、その日本帰りてーっていう人がたまにいたんですけど、僕一切なかったんですよね。あの全然アメリカ楽しい、毎日楽しいわって暮らしてたんですけど、なのであのいまいちその寂しいとかホームシックっていう感覚は分かんないですよね。もうフランスももう5年以上住んでて、まあたまに日本に帰りますけど、別にあの用事があって日本に帰るだけで、別に用事がない時に帰りたいとは特に思わないですよね。で、あの、まあ、あの、日本食食いてーっていう、まあ、うちの彼女とかが割と日本食食いてー派なんですけど、僕日本食食いたいって全然ならないですよね。あの、寿司食べたら美味しいはあるので、あの、寿司食べたいですかって言われたら食べたいですと。美味しいから。でも別にあの、なんか、寿司をすごく食べたいです。寿司を食べないとなんか頭がおかしくなりますみたいな、別になくて、あの、パスタ超美味しいと思って普通に食べてるんで、あの、美味しいもの寿司はあるけど、パスタでも全然満足してますみたいなので、なので僕もあの寂しいという感覚特にないんですよね。